溢れ出る母性想像以上のバブ後輩に淡雪がママになる展開が深すぎることについてここで語ろうぜ。ではどうぞ。これじゃ性別わからない、困るんじゃねえぞ。じゃあないんだよ。普通に昼間から徘徊してる淡雪さん、そして山谷さんの中の人か。シャンクス、首がシャンクスではない。あのモブ絵だとお姉さんかよくわからない。倒れてるジャミラモブからカヤノンボイスしたような。このアニメ、VTuber 以外は容赦なくピクトグラム化していくな。始まった。開幕からオルガ団長みたいなこと言ってるやつが。まみってるのにお姉さんとわかるとは、さてはてめえ声豚だな。声からでしか性別の判別がつかない。まみさんかと思ったらオルガ隊長でした。うわ、お互いの視点からの人間の見方やってる。正体知らなかったらアバターにならないのか。お互い知らないとモブの首なしなの。なるほど、側視点だとモブは首なしか。モブは元漫画家。就活失敗、辛い。視点による世界の見え方の違い、好きなやつすぎて本当に狂う。お互いまみったピクトグラムとして認識してるのか、相手が V だと知らない？どこの誰か認識するまではこの首なしなんだな。彼女たちの素顔はどうなんだろうな。ようやくお互いを認知していつもの姿に、後輩に慕われててよかったね。お互い認知すると実体化すると、絶対にリアルの姿は見せないという意志を感じる。見たことがあるよ。テレビに出ていたアホだろ。憧れの大先輩、ライブオンで最も名の上がる一人。めっちゃいい先輩じゃん。酒飲まなければいいのに。山谷カエルちゃん、漫画家だったんだ。元プロレベルの漫画とか絵が描けるって VTuber 的にかなり有利そう。就職が遠ざかるというパワーワード。VTuber になる理由が赤ちゃんになれるためなんやな。部になった理由が赤ちゃんになれるからはカンちゃんらしいわ。就職拒否してるだけなのに感動されてる。人生かけて V やるのか。 V ってそこまで息が長いものですかね。周りもみんな変わり者だから大丈夫だよ。まだ認知してなかったからモブに見えるってことか。たもつのぼる、ここはもかしまい。むしろ普通の人いないんじゃないか。実際やべえやつなんだよな。シュワちゃんめちゃくちゃいいこと言うやん。泣けるぜ。シュワちゃんにコラボ相手押し付ける淡雪さん。自称赤ちゃんのやべえやつと体はガチゼロでできているやべえやつのコラボ決定。さすが伝説の配信切り忘れやったやつの言葉は違うぜ。じゃあまず、年齢を教えてくれるかな。エッチなビデオみたいなんやるな。何かの冒頭インタビューかな。おい、誰が映像で暴飲夢ネタをしろと言った。昔、二次三次の新人が二次三次恥ごくほど暖かいと言っていたが、そんな感じなのだろう。その導入、よく運営許可したな。手話経験人数は？カエルまだ経験がなくて、米印コラボの話です。事務所にガチゼロあるのかよ。歩み残像ステップやめろ。いきなりサイママ認定された手話ちゃん。ママを訪ねて3000リッツったの誰？シオンパイセンが黙っちゃいないな。先週おらったシュワちゃん、今週はおららせる。サイママになった心ね、淡雪さん。さっきちょっとニョポミ顔っぽかった。最悪の高い再現度のソファマジ酒飲み声優よ。水を飲ませてくれたのはほぼ授乳、いや言ってることがわからない。狂気を感じる時がある。大丈夫、世の中には先輩に対してママを自称する海賊や赤単扱いされている大先輩とか番長とかいるから。センシティブ悩みに反応できるのか。狂気以外が存在しない通常運転とは、絶版になったガチゼロコレクション。ガチゼロそんなに種類あるんだ。空き缶を捨ててねえだけだろそれ。ガチゼロの空き缶をコレクション。いきなりステーキとびっくりドンキーを合成するな。一人でカラオケに行って童謡熱唱するやべえやつ。童謡は歌う曲がなくなった時に歌うやつ。別にステーキ以外でも紙エプロンあるとこはあるのでは。童謡しか歌わないやべえやつは絵本ガチ勢でもあった。水蔵じゃなくてガチゼロかい。他のライバーのコメントさらっと処理してるの何気にすごい。カエルに他人に狂気を感じるとかいう資格なさすぎる。ちょくちょく入り込む変人がライブオンの強さを感じる。あやねるの坊ちゃん、その溺れるのはやめろ。あやねるに会
せるな。ママがやばい。いつものことです。流れ変わったなじゃなくてだな。シュワちゃんはガチゼロ皮ごと飲むんか。ボーちゃんネタあんまりにも古すぎてくる。このガチゼロ、深い、ていうか似てるのくさ。確かにその女なら余裕でできるだろうけど。イチャついてんじゃねえよ。エンディングで踊る赤ちゃん人間歌ってたがな。シオンママ、天国ではなくカオスです。多分なんですけど皆様もママがゲシュタルト崩壊してますよね。さっきまで酒の皮全部飲み干してたのに何がどう転んだらこんな感動になるんや。今からお前がママになるんだよ。いやカエルさんあなた以前踊る赤ちゃん人間歌っていましたよね。カヤノメイと桜あやねが本気でつまんねえノリしてるの。この世のリソースが盛大に毀損されている雰囲気を感じる。これ別の次元では姉妹の人たちだよね。ギャラクティカママミですか。ナチュラルにママ呼び受け入れててくさ。なんで根性の別れみたいに言うの。今日はなんだ、桜あやねさん劇場とかやのめいさん劇場なの。A パートは毎回ぶっ飛びすぎててやばい。配信で使わないのにカフがオフになったカットで配信終わりのムードを出すの面白いな。あの美女でお姉さんってわかるのすごくね。カエルちゃん、多分本当は真面目な常識人なんだろうな。カエルちゃん普通に話したりツッコミしたり、赤ちゃん以外は割と常識ある方の後輩なのかな。でも赤ちゃんネタとか就活ネタはブレなくぶっ飛んでてて面白い。そして珍しくいい話っぽい。地味に淡雪ゆりハーレムアニメとも化してきた。よくわからんがなんかいい話だった。横から見るとエグい格好してません。これでいい話だなぁで終わらせるの恐るべし。ドキャスコ連呼 CM の後に流されるロシデレ君のこと考えてあげて。 A パート異様に締めたけど9割めちゃくちゃだったからね。下手したらほぼ菓子折り謝罪レベル。なんか一つだけ危ねえゴンドラなかったか。 V 女の外ロケとかいう概念出たな。遊園地に行っても配信できないでしょ。富士急来るとまたバンドリスられそうで身構える過剰反応。今土着石子なんだがになってなかったか。一瞬富士山遊園地に違和感なさすぎてあれってなった。普通にプライベートの遊びだった。 V 女のプライベートブログ概念ありますか。ママミアルカヤノさんにママと呼ばれるアヤネル、心境やいかに。前半は落ち着いた雰囲気でぶっ飛んだ名言の出る回だったな。ガチゼロじゃなかったら、ってあの要はガチゼロでもアウトでは、ピクトグラムに輝きで負けるネームドメインキャラ、普通にインパクトある。先週ガルパ要素出して今週富士急とかやってんね。ひょっとして後半はドラゴンボールネタで通すんですか。せめてギャリック砲とかにしとけよ。魔漢光殺法は JK は別の意味で使ってるんだっけ。ああ、本家はドドンパだから同じく指から出る魔漢光殺法になったのか。セクス殺人的な加速と聞いて淡雪読んでません。はい。フラグを立てていくスタイル。カエルちゃんならおむつ履いてるな。今回ドラゴンボールとガンダムネタ多くて非常に良い。ドドンパに対して魔漢光殺法なのか。推しガマも V 女の定番ですからね。コーヒーカップで調子に乗った初心者の寿命は短い。だからって回しすぎなんじゃ。コーヒーカップの返しすぎで地震発生した。今日見てきたボザロ劇場版でも後藤が同じリアクションしてた。テロってるそばから揺れてません。地震テロップだと思ったら少し揺れた。貧乏ゆすりしてたから揺れ一瞬わからんかった。お化け屋敷の中でお化けじゃなくて陽キャカップルに怖がるのはこの人だけやろ。アルコール摂取して乗り物乗ると悪酔いしそう。コーヒーカップ初めて乗った時はアホみたいに回してしまうってのありがちだわ。遊園地でチュロスか何かがちらつく。リア充にしか許されない乗り物。よりにもよってそのゴンドラに乗ったのかよ。やっぱ揺れていたのか。気づかないというか明日の会社出勤の拒否反応から揺れている。富士急の観覧車って山の上にあるからやたら高く感じて割と怖いんだよな。なぜ観覧車で牢獄ゴンドラ。え？実際にあるの？ダメだ。チャミちゃんだけじゃなくてこいつもライブオンだったわ。チャミちゃんとホテルに行きました。意味深。これぞ天国から地獄である。
簡単にはママにはならないというパワーワード。今でも富士急ハイランドの観覧車に牢屋のゴンドラあるのかな？やっぱりチャミちゃんはポンコツ可愛い。バーチャルを飛び出してもカオスな日常である。チャミちゃんのお家からの流れで今週のエンディング、何のカバーかと思ったけどこれカバーじゃねえな。最近演習描写ないのにまだ警告テロップ出しているのか。あ、夏メロじゃなくてキャラソンですか。そういうパターンもあるのか。食欲と赤ちゃん欲とは、カエルさんもなかなかの逸材です。心根淡雪がまともな人に見えてきたよ。彼女の立ち位置が見守る感じになっているのが不思議な印象です。よく知らないけど VTuber 同士がリアルで会って遊ぶみたいな企画って実際にあるの。そういうのは YouTuber の養分では。天白美という名前は知ってたけど曲は初めて聞いた。ええやん、チャミちゃん、あなたはぼっちじゃないよ。もう曲線が泣けてくるね。7話もあっという間すぎましたね。コラボに遊園地と盛りだくさん、そしてゲシュタルト崩壊するまま。皆様も自分自身のサイママを探しましょう。ついでにサブママも、なんとなく終わっていた。基本、本当にニコニコでアニメ見てるのと変わらないからな。パロディに突っ込んで、おかしな行動に突っ込んで。これ多分、アニメの皮をかぶっているだけで別ジャンルだな。カヤの名キャラは性的にひどい目に遭いがち。今回に限った話じゃないですけど、ネットミームモリモリで何気ないカットに笑わされてます。多分見逃してるのもあると思うので、全部わかったらもっと楽しいんだろうなぁと思って見てます。ノットボッチ、電波組のカバージャン。確かにぼっちではなかったからよかったね。あたおか系なのに無駄にキャラが可愛いから困る。今日の V デンママミに溢れた配信だったな。冒頭の淡雪とカエルのやりとりがマジですごかったので普通にこのアニメに全ベッドしてよかったにはなってる。リアルとバーチャルの間の行き来がかなりラジカル。カエルさん、淡雪さんをサイママとして認めてからオラリっぷりがすごかったな。シオンママには狂気を感じてたのじわじわきた。いつかシオンママとのコラボも見てみたいな。今回は以上になります。このチャンネルでは最新のアニメのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。